日誰点取りましたっけ。野村君2点取りますね。明日雨ですね。明日雨ですね。もうすでに降り出してる。今日お疲れ様でした。お疲れ様でした。5対0ですかね。はい。振り返っていかがでしょうか。後ろとしては0で、しっかり抑えれたっていうのは良かったですし、まあ、結果として 5-0 だったっていうだけで、内容が良かったっていうのは、ね、それほどいいゲームではなかったっていうと思います。はい、前半がやっぱり立ち上がりすごくなんかいつも動きが悪く見えるんですけど、その辺は何かあるんでしょうか。そうですね、まあ、相手がどういうのかわからないっていう、まあ、慎重な入りをしているっていうのもありますし、まあ、こっちにやり方が徹底されてない、こうしよう裏で取ろうとかっていうのが統一されてないから一貫しているっていうのもあるかもしれません。怪我の方は怪我は、はい、順調に回復している、はい、おかげさまで。じゃあしばらくはずっと加藤君のプレーが見れるっていう感じですね。そうですね、数ヶ月いい仕事してきてなかったので、ここから取り戻したいと思います。はい、楽しみにしております。ありがとうございます。新しいメンバー今季もたくさん増えて、はい、チームはどうでしょう、まとまりつつありますか。キャラが濃いのがいっぱい入ったので、特にまとまるっていう感じではないでしょうけど、まあ、それぞれが個性出して同じ方向を見ているので、それはそれでまとまってるんじゃないかなとは思います。次はホームゲーム、はい、またスポーツフェスティバルとかあると思うんですけど、はい、何かファンの皆さんにメッセージをお願いします。前回ね、暑い中たくさんの方に来ていただいたので、まだ今回も暑くなると思いますけど、楽しいイベントもいっぱいありますし、めちゃくちゃ熱い試合もしてますので、ぜひグラウンドの方に遊びに来てください。よろしくお願いします。5連勝、次はホームなんで6連勝を目指して。そうですね、まあ、連勝というより、まあ、一つ一つが結局連勝になっているっていうやるように、一つ一つの試合を大事に勝ち点3を目指して戦っていきたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。次も頑張ってください。はい、頑張ります。よろしくお願いします。ファンの皆さん、よろしくお願いします。さよなら。